Hola, buenos días. En España. 皆さんおはようございます。スペインの皆様おはようございます。日本の皆様こんにちは。ようこそこのワークショップにご参加いただきましてありがとうございます。CDTI と NEDO 共催のこの2日間にわたる、水素テクノロジーに関するワークショップです。本日17日そして18日2日間にわたって行います。私はメルセド・ペレスと申しまして、海外テクノロジーアクション部に所属しております。この JSIP ジャパン・スペイン・イノベーション・プログラム、二国間プログラムのスペイン側の担当者です。本日は第一セッションの司会を務めさせていただきます。今回初めてオンラインで開催するこのイベントの目的は、水素テクノロジーを開発するために両国において何に取り組んでいるのか、その生産コストを削減し、エネルギーキャリアである水素の利用社会において一般化するためにどんな技術的な課題があるのかについて皆様に知っていただくことにあります。そしてまた水素に基づくエネルギー分野において、スペインと日本の間で今後の技術協力の可能性におけるシナジーを見出す機会を提供できる場と思います。将来の重要なキーのとなる水素です。両国の総計15団体からグリーン水素生産技術および水素の使用やモビリティへの適用のための技術における研究開発上の課題について発表いただきます。それでは CDTI のディレクタージェネラルハビエル・ポンセ氏およびネド理事長石塚弘明様に開会の辞を述べていただくことになります。それでは初めにポンセディレクター、準備ができているようでしたらお願いいたします。 Hola, buenos días. En primer lugar, buenos días a España. Buenas tardes, Japón. スペインの皆様おはようございます。日本の皆様こんにちは。Bienvenidos a la décima edición de los workshops tecnológicos. 第10回合同テクノロジーワークショップへようこそ。Organizados conjuntamente entre CDTI y NEDO. このワークショップは CDTI と NEDO の共催で行っております。Dedicado en esta ocasión al empleo de las tecnologías del hidrógeno como vector energético. テーマはエネルギーキャリアとしての水素技術の活用です。En primer lugar, quiero expresar mi sincero agradecimiento al equipo de personas de NEDO, NEDO y de CDTI. および CDTI の関係者の皆様に心から感謝を申し上げます。Que han realizado un excelente trabajo en la organización de este taller. 今回のワークショップ開催に尽力してくださりありがとうございました。Mi agradecimiento especial al señor Ishizuka. また、石塚様、心より感謝を申し上げます。También agradecer el apoyo prestado por la Asociación Española del Hidrógeno, cuya ayuda ha sido fundamental. スペイン水素協会に多大な支援をくださったことにつきまして、厚くお礼を申し上げます。今回の鍵となる役割を果たしていただきました。CDTI es la agencia de innovación española perteneciente al Ministerio de Ciencia e Innovación. スペイン科学イノベーション省に属する組織です。Nuestra misión es prestar apoyo a nuestro tejido empresarial. 我々のミッションは産業基盤への支援を行い、integrando la I más D más I dentro de sus principales actividades.各企業機関の主な活動における R&D&I を含め、lo que les permitirá incrementar su competitividad y capacidad de internacionalización. 競争力と国際展開力を強化することです。Hoy en día, la innovación y la cooperación internacional son claves para reducir tiempo, coste y riesgo. オープンイノベーションと国際連携がテクノロジーに基づいた新しい商品の開発や生産方式の実現において鍵となることが
言われています。La complejidad de los desarrollos actuales de productos, procesos y servicios implica la necesidad 商品開発や複雑なプロセスの改善などにおきまして de combinar conocimiento allá donde esté dentro de nuestros pueblos. 私たちの持つ持ち得る知識を組み合わせることが重要になります。Por ello, en CEDETI apoyamos a las empresas españolas para colaborar con entidades de otros países. そのため、CDTI は私たちの国の企業がその他の国の企業団体と協調するための支援を行っています。Contamos con una red exterior formada por 10 oficinas. 私どもは世界10カ所に海外事務所を開設しています。Tenemos el honor de tener una en Japón que denominamos Spanish Office for Science and Technology Japan. 私たちは日本にも Spanish Office of Technology という事務所を日本に開設していることを大変誇りに思っております。En Japón tenemos una actividad y una relación excelente con NEDO.日本ではネド様と緊密な関係を築いています。Con quien firmamos un acuerdo en 2008 para poner en marcha el programa de innovación Japón-España. El fin es promover la cooperación tecnológica entre empresas españolas y entidades japonesas. Desde 2009, en el marco de este programa, ambas organizaciones, NEDO y CEDETI, 構築されています。Hemos apoyado conjuntamente NEDO および CDTI はこれまでにも多くのプログラムで協調し diversos proyectos de desarrollo conjunto y hemos organizado numerosos talleres como el de hoy. またさらに本日のようなワークショップも数多く開催してまいりました。 Este taller lo hemos tenido que organizar un año después de lo previsto. 今回のワークショップは予定から1年遅れで開催されることとなりました。Y de modo online en lugar de presencialmente en Madrid, como nos hubiera gustado, tras los inconvenientes de movilidad que conocemos. また私どもも、ぜひ、マドリードで、対面の開催をしたかったのですが、今回はこのような形となりました。Pero estoy seguro que en el futuro tendremos oportunidad de reunirnos en Madrid para hablar del hidrógeno y del avance de los dos, países en este vector energético.ですが、このエネルギーキャリアにおいて、日本とスペイン間の水素に対する取り組みについて、またマドリードでお話しできる機会があることを確認しています。El objetivo del taller es promover la cooperación tecnológica entre España y Japón en este ámbito. 今回のワークショップの目的は、スペインと日本両国の水素技術分野における連携強化です。En octubre de 2020, el gobierno español publicó la hoja de ruta del hidrógeno.Que plantea varios objetivos a alcanzar en 2030. En producción de hidrógeno renovable, prevé la instalación en España de al menos 4 gigavatios de potencia de electrolizadores. このロードマップには再生可能な水素の生産に向けて、スペイン国内に少なくとも 4 ギガワットの容量を持つ電解設備の設置。 En la industria, una contribución mínima al hidrógeno renovable del 25% respecto del total en todas las industrias consumidoras.また産業では生成工場や化学プラントなど消費の多い工業全体において再生可能な水素が占める割合を 25% 以上とすること。また運輸分野では燃料電池による自動車の少なくとも150台乗用車商用車で5000台以上、そして一般利用が可能な100カ所以上のEn al menos dos líneas no electrificadas actualmente de trenes comerciales de media y larga distancia. また長距離および中距離旅客鉄道の2路線で非電化路線を再生可能な水素を燃料とした鉄道にすること。En los cinco principales puertos y aeropuertos en cuanto a tráfico de mercancías y pasajeros. そして旅客貨物の取り扱いが多い主要港湾施設や空港など5カ所において再生可能な水素燃料電池を稼働させることが。
Hemos concluido la evaluación de algunos proyectos recientemente en el área de movilidad. このモビリティの分野ですでにいくつかの事業がの取り組みが始まっており、そして空港施設などで非常設備に関する事業も進んでおり、またモビリティ分野における新しい燃料電池の開発への取り組みが始まっています。今回は日本とスペインの連携を強化し、また共同の開発を進め、より良い将来、そしてサステナブルな社会の実現に向けて、今後も共に歩んでいきたいと思います。この2日間のワークショップは、スペインの企業からも大変多くの注目を集めております。今現在水素業界における最新の情報を共有することができます。またスペイン水素協会理事長からスペインにおけるグリーン水素の R&D&I の概況やモビリティ分野における活用方法をお伺いできます。またスペインの企業および研究機関発射団体から2030年の目標達成を目指す取り組んでいる技術の課題についてお話をお伺いします。CDTI より今回のワークショップがグリーン水素およびモビリティ分野での活用の分野で両国が連携したプロジェクトのアイデアですや早期のきっかけとなることを期待しております。ご清聴ありがとうございました。それではワークショップをお楽しみください。どうもありがとうございました。ポンセさん、ちょっとテクニカルの問題がございまして、お聞き苦しい点がございまして失礼いたしました。それでは、ネドのチェアマン石塚理事長、石塚様にお答えをいただきます。じゃあよろしくお願いいたします。石塚様。はい、スペインの皆様おはようございます。日本の皆様こんにちは。ネド理事長の石塚でございます。本日のネド CDTI 合同ワークショップの開催にあたりまして、共同主催者として一言ご挨拶を申し上げます。はじめに先ほどご挨拶を賜りましたハビエル・ポンセディレクタージェネラルをはじめ、今回のワークショップ開催にご尽力くださいましたスペイン産業技術開発センター CDTI の皆様に厚く御礼を申し上げます。またスペインと日本の両国から最先端の取り組みをご紹介いただく企業関連団体研究機関の皆様、そして現在ご視聴いただいております参加者の皆様に心より御礼申し上げます。ネドと CDTI は2008年に協力協定を結び、以来両国の産業協力案件の形成を目指した日本スペインイノベーションプログラムを共に推進しております。また同プログラムの一環として2012年から合同ワークショップを日本スペインで交互に開催しております。前回第9回は洋上風力発電の次世代技術をテーマに、2019年7月にスペインの皆様を北九州にお招きして開催いたしました。第10回となる今回のワークショップでは、水素、特にグリーン水素やの水産やモビリティにおける水素の活用をテーマに取り上げます。本来であれば今回は日本からスペインを訪問して実施する予定であったところ、コロナ禍の影響で未だ渡航制限がありオンライン開催となりましたが、 CDTI との緊密な協力関係のもと節目となる第10回を迎えられたことを大変喜ばしく思っております。ネドは経済産業行政の一翼を担う日本最大級の公的技術開発マネジメント機関として、エネルギー・地球環境問題の解決と産業技術力の強化という2つのミッションを掲げ、
イノベーションアクセラレーターとして社会課題の解決に取り組んでおります。世界的に加速する脱炭素への大きな流れの中、昨年我が国も2050年カーボンニュートラルを宣言しております。その中で重要なプレイヤーとして期待されるネドにもカーボンニュートラルに向けた革新的な技術開発と社会実装をこの10年間で推進することを目的とした2兆円のユーロに換算いたしますと150億ユーロ以上のグリーンイノベーション基金が設けられました。さて今回のテーマであります水素は脱炭素社会に不可欠な技術であることが今や世界の共通認識になっております。我が国では世界に先駆けて2017年に水素基本戦略を制定し、ネドでも最も積極的に研究開発に取り組んでおります。例えば水素を燃料としたガスタービン発電設備、水素を大量かつ長距離輸送するための液化水素運搬船、世界最大級の水電解水素製造装置を備えたパワーツーガス研究施設などをこれまでに整備したほか、これら技術の社会実装を加速するため、先に申し上げたグリーンイノベーション基金により大規模な実証に取り組む事業を開始いたしました。またつい先月、経済産業省とオンライン共催いたしました水素閣僚会議2021において、スペインを含む29の国地域国際機関等の代表者、企業の代表者等が登壇し、水素の役割や技術開発、さらに国際協力の一層の強化について認識を共有いたしました。スペインのミズ・テレサ・リベラ・ロドリゲス環境移行人口問題大臣からも、スペインは気候や地理的条件が水素製造に適しており、世界のグリーンエネルギーのリーダーになるという目標がある、またグリーン水素に関するアライアンスを構築し世界中で学び合い、また議論する必要があるという力強いメッセージを発信いただきました。ネドといたしましても、本日登壇される両国の企業の皆様、ご視聴いただいております参加者の皆様、そしてパートナーであるCDTI とともに、水素導入をはじめネットゼロ実現に向けた両国の協力関係の拡大に努めてまいりたいと考えております。今回の合同ワークショップがその大きな推進力になること、また次回はスペインの皆様を日本にお迎えして直接お会いできるようになることを記念いたしまして、私からのご挨拶とさせていただきます。ご清聴どうもありがとうございました。Muchas gracias, señor Ishizuka. Ishizuka 様どうもありがとうございました。お二人とも大変お忙しいところ、ポンセさん、Ishizuka 様、本当に、お忙しいところご参加いただきまして、どうもありがとうございました。それではセッションに入る前に、本ワークショップについていくつかご説明させていただきます。本イベントのウェブサイト上にフォームがございます。それを通じまして講演者の方々へのご質問を受け付けております。セッション中は直接質疑の機会はございません。また講演資料およびワークショップの録音がセデティおよびネドのウェブサイトに後日掲載されますのでご承知おきください。続きまして、水素部門に関する政府の産業政策およびスペインと日本における研究開発の外観についての講演に移らさせていただきます。このテーマにつきまして、本日はお三方のご参加をお願いいたしました。まずスペイン水素協会理事長ハビエル・ブレイ様です。ではブレイ様お願いいたします。
ありがとう。CDTI、ネドの皆様、ありがとうございます。本日、皆様にお話しできることを嬉しく思っております。まず、スペイン、水素協会、についてお話をさせていただきます。また、企業、機関、日本の企業機関との、水素に関する連携についてお話しさせていただきます。スペイン水素協会は約20年前に開設されました。スペインにおける水素関連の技術、の機関になります。2020年から2021年にかけて会員数を2倍に増やし、約300社の火山課があります。会員となっていただいている企業は水素のサプライチェーンをすべて網羅する形となっており、運輸やその販売、利用、そしてサービス、エンジニアリング企業やコンサルティング企業なども含まれています。またスペインの上場市場であるイベックス35に登録されている企業も多く参加しています。ですので水素経済に関連するすべての企業団体が含まれていると言っても過言ではありません。またスペインの企業だけではなく海外の企業、その中には日本の企業や日本の団体様も含まれますが、との連携も深めています。そして、その日本の企業の皆様、海外の団体、企業の皆様、皆様の支援なくては、スペイン水素協会は成り立ちません。この場を借りましてお礼を申し上げます。これまでに水素戦略を打ち出した国はたくさんあります。スペインはこれらの水素に対する取り組みをしている国12カ国との協定を締結しております。その中には日本も含まれます。水素経済の政策戦略を打ち出した国のうちで最もそれが早かったのは日本です。これらの国はこのロードマップの達成実現のため実現のためのロードマップを発表しています。スペインは化石燃料の 100% 輸入に頼っています。私たちの産業、家計を支えるために水素は大変重要なものになります。スペインは再生可能な水素の価格、こちらは、国際、エネルギー機関による、図になりますが、スペインは2030年には、水素の価格を大幅に下げることができると見られています。こうしてスペインは自給ができ、そして水素の自給ができ、また輸出ができる国になろうとしています。これらがスペインが持つ3つの水素に関して持つ3つの強みです。グリーンで、安価で大量に、な水素を取り扱うことができます。自給ができ、輸出ができる国となります。そして、ヨーロッパ、北アフリカからヨーロッパにかけて水素を供給できる国となります。そして技術開発の面でも強みがあります。スペインでは大学および研究機関などが研究開発を進め、これらを企業に情報を提供するという活動が活発に行われています。昨年、
さまざまな法律、法案、エネルギー政策が打ち出されました。スペインでは、環境移行政策、そしてエネルギー政策に反映されています。そして水素はまた脱炭素の取り組みにも含まれています。そしてもちろん水素について具体的に述べている水素ロードマップにも取り上げられています。この水素ロードマップは2020年10月に発表されました。ことについては、このロードマップに関しましては、スペインは 15.5億ユーロの予算が配当されています。この非常にポテンシャルのある水素という、そしてエネルギー政策にも転用できる、そして再生可能エネルギーへの注力、そして再生可能な水素の生産の面で大変重要な意味を持っています。リニューアブルな水素の生産については、2030年に向けて4ギガワットの電解設備による水素生産が見込まれています。そして化石燃料への代替エネルギーとしまして水素を活用すること、また運輸の燃料として活用すること、今現在スペインにあります水素ステーションの数を大幅に増やすということ、そしてディーゼルなどの燃料に代替すること、また運輸に関連する点としまして、乗用車および大型車両への水素燃料電池を活用していくことが掲げられています。一部の目標をこちらに表示しております。これが10月に決定され11月に発表されたものになります。ヨーロッパではすでに水素の開発および推進で義務となっている取り組みを進められています。これらにつきましては EU、EC でも議論が進んでおり、道路150km あたりに1箇所水素ステーションを建設することが掲げられています。そして水素ロードマップにあります産業用のエネルギーとしての水素の活用を 25% ではなく 50% まで引き上げることが検討されています。ヨーロッパは大変に野心的な取り組みを進めております。これはスペインも同調しています。スペインも数多く、また EU も多く水素に関する取り組みを進めるうちで、また企業もこれらに同調し、昨年末には500件に及ぶ水素に関する取り組み、そして最終的に1000件に及ぶ事業の公募に対する応募がございました。そのうちの130件がスペインのものです。そのうち約非常に多くが再生可能な水素の製造および電解装置に関する取り組みとなっており、また71ギガワットの水素電解装置による水素の生産が目指されています。
orientadas al despliegue de esas 150 estaciones de servicio de hidrógeno. そして、この150箇所の水素ステーションの展開につきまして、LV やその他乗用車、大型車両に至るまでの供給を目指して取り組みを進めています。スペイン水素協会は企業、機関、そして日本の皆様、そしてスペインの企業との連携をサポートさせていて、させていただくことに大きな意欲を持っています。また、プロジェクト、スペインの事業に日本の企業の皆様、日本の団体の皆様が参加できるよう、そしてスペイン企業が日本の事業にまた参加できるよう尽力していく所存です。日本の皆様、そしてスペインの皆様、ご清聴ありがとうございました。ブレイ様、大変興味深いお話どうもありがとうございました。続きまして、日本側から大平英二様、ネド燃料電池水素室長兼ストラテジーアーキテクトの大平英二様から発表いただきます。大平様、よろしくお願いいたします。このワークショップに参加できて、またスペインの、またスイスの私の友達にバーチャルではありますけどもお会いできたこと、非常に嬉しく思ってます。カーボンニュートラルを実現するにあたって、まさに水素に関する期待が高まってます。先ほどのプレゼンでもございました通り、各国さまざまな国の政策面のコミットメントが、また民間の投資も非常に動いてます。しかしながら水素社会というのはすぐには実現する問題はありません。長期的な、また継続的な取り組みがこれは必要です。本日はですね、日本が進めている取り組みの方向性、長期的な取り組みの方向性についてご紹介をいたします。で、まず、次のページお願いいたします。まず、はじめに日本のエネルギーの状況について説明します。リターンで大丈夫です。ですね、はい、日本ではですね、再生可能エネルギーの割合が増えています。左側のグラフになりますが、2019年では総エネルギーのうちの大体 10%、 また電力に占める割合はもう 20% に達しました。しかしながら化石燃料への依存度はまだ高い状況です。エネルギー自給率の向上、気候変動の対応という観点から再生可能エネルギーのさらなる拡大は必要です。しかしながらそれだけでは全ては解決できない。右の図は二酸化炭素の排出について示しています。発電を含むエネルギー転換部門の二酸化炭素排出量はエネルギー関係の二酸化炭素排出全体の 40% に過ぎません。我々はその他の部分、例えば運輸であったり産業、この部分の低炭素化も進まなければなりません。したがって再エネの他にもさまざまなアプローチが必要であって、その一つがさらに水素になります。次のページお願いいたします。さて日本ですけども、昨年10月に2050年に温室効果ガスを実質ゼロとする非常に野心的な目標を宣言いたしました。この目標を達成するために経済産業省は経済と環境の好循環につながるための産業政策としてカーボンニュートラルに伴うグリーン成長戦略を策定しました。この成長戦略では水素を含む14の分野について高い目標を掲げて、現状の課題と今後の取り組みというのが明記されています。特にですね、研究開発を支援するために10年間で2兆円約190億ドルのグルーンイノベーション基金が造成されました。次お願いいたします。で、日本での方向性として、どのように2050年温室効果ガス排出実質ゼロを達成するかというのを示したのがこの図になります。
電力以外の部分の電化を行うと同時に電力の低炭素化を促進します。このため再生可能エネルギー、原子力、水素、また CCU というのを活用していきます。電力が利用できない領域、これまだ残りますので、ここでは水素、アンモニア、バイオマスというのを直接利用を考えています。ここではまずは方向性を示していますけれども、今後具体的なアプローチと目標値というのは検討されていきます。次お願いします。その中の一つ、水素です。水素の取り組みの方向性を示したものです。水素のコスト削減、このために導入量の拡大を目指しています。まず水素の供給サイドです。今は国内、現状の国内資源を最大限に活用していきます。その上で2030年からは海外からの水素、また国内の再エネ由来水素の利用を始めていきます。利用サイドではまずはモビリティにおける燃料電池利用を拡大をしていきます。その後で2030年には船舶、2050年には航空機、このように拡大をしていきます。電力面では水素発電を2030年にスタートします。産業分野ではちょっと長いスパンになりますけれども、2050年からの実用化を目指しています。いずれにしても技術開発というのは非常に重要でありまして、特に次の10年、非常に多くの知見を得るための技術開発の投資を積極的に例としては行ってまいります。次お願いいたします。現状の日本の状況になってます。どのような製品が入っているかと、まずは例えば家庭用燃料電池ではだいたい40万台の家庭用燃料電池が入っています。5000台の燃料電池自動車、約100台の燃料電池バス、160箇所の水素ステーションが今国内にあります。まだまだ小さい数字ではありますけれども、着実にですね、この導入が進んでいるという状況になっています。次お願いいたします。続きましてですね、NEDO の取り組みについて紹介いたします。はじめに NEDO の燃料電池水素関係の予算をご紹介します。今この予算額はだいたい240億円今年ですけれども、これはここ数年でですね、3倍ぐらいに拡大しています。この NEDO 全体の燃料電池の予算全体の中でだいたい 50% が水素エネルギーシステムに充てられています。この中には水素を燃料とするガスタービン発電、国際間の水素輸送、アパートガスが含まれています。エネルギーシステムの中で水素を使うための技術というのは、まさに本格的に水素利用を拡大するために非常に重要であると私ども認識をしています。次お願いいたします。その中で私のそのプログラムの方向性について紹介いたします。まずはですね、やはり燃料電池の利用の促進です。燃料電池自動車はすでに市場に投入されてますけども、まだ技術開発の必要がある。我々は自動車メーカーと議論して将来の野心的な目標を設定しました。この挑戦的な目標に対して大学と協力をしながら基盤技術の開発を行っています。また水素ステーションのコストというのも非常に大きな課題です。この低コスト化に取り組むとともに、さらに将来には大型の燃料電池車両向けの水素充填方法の開発にも着手いたしました。次お願いいたします。その上で水素の利用の拡大にも取り組んでいます。一つは水素国際間の水素サプライチェーンということ、さまざまなキャリアを使ったサプライチェーンの研究を進めています。また水素ガスタービンの開発にも着手をしております。パーツガスにつきましては、やはり大型化であったり、その高効率化、水電解なんですけども、技術開発が非常に重要になっています。次お願いします。それではですね、私の取り組みプログラムのちょっとスナップショットをご紹介いたします。こちらの写真ですけども、液化水素サプライチェーンプロジェクトの写真です。
世界初の液化水素タンカーをはじめ、液化水素を取り扱う機器についてこれまで開発を進めてきました。今年の末ぐらいからいよいよ本格的な実証研究をスタートいたします。次お願いいたします。こちらはですね、私どもが取り組んでいるパートゥーガスの写真です。特にそのこのプロジェクトでは大型の水素製造装置を開発して実証プロ研究プロジェクトを進めています。特に左側のプロジェクトでは世界最大の10メガワットの水電解スタック、これを開発いたしました。次お願いいたします。最後に私どもの新しいプロジェクトを紹介いたします。これはカーボンニュートラルの実現に向けた技術開発のために設置されたグリーンイノベーション基金を使ったプロジェクトです。その中で水素分野におきましては、水素の拡大に向けた2つの社会実装モデルを定め、そのためのそれを実現するためのコアとなる技術開発に取り組んでいます。一つは沿岸部での水素の利用です。このモデルでは海外で作られた大量の水素を日本に輸入し、その沿岸部で大量に使用をいたします。この鍵となるのは水素の輸送技術です。で、例えば液化水素の場合、今まで私もが開発したものの100倍以上のスケールアップを目指しています。メドはですね、このようなプロジェクトに対しまして約3000億円投資をする計画です。次お願いいたします。2つ目のモデルにつきましては、国内の再生可能エネルギーを水素に転換してローカルで使うものです。我々はさらに大規模な水素製造装置を開発していたしまして、実際に工場に設置をいたします。工場における炭素量、二酸化炭素を減らすために作られた水素、化学品の材料であったり、もしくは熱として利用していきます。メドはですね、このプロジェクトに700億円投資をする計画をとしています。これらのプロジェクトの目的ですけれども、技術の社会実装を加速していく、またこのそのためにスケールアップと実環境、実際の環境での検証に取り組んでまいります。次お願いいたします。これで以上で私プレゼンテーションを終了させていただきたいと思いますけれども、水素というのはまさにカーボンニュートラルの非常に大きな鍵になると、これは間違いないと思います。しかしながら、その水素のアプリケーションというのは市場に入ったばかりであります。引き続き技術開発の向上、アプリケーションの拡大を努めていくとともに、最終的にはトータルのエネルギーシステムの中で使っていくということを目指すわけであります。最初に申し上げました通り、水素社会の実現には長期的な継続した取り組みが必要です。明日すぐ実現するというものではございませんけれども、技術は着実に進化してまいりました。改めてですね、継続が重要であるということを最後に申し上げまして、私の話について終了させていただきたいと思います。こちらご清聴ありがとうございました。Muchísimas gracias. どうもありがとうございました。大平様。水素にかける日本の計画は大変素晴らしいものですね。それでは続きまして、福島博史様、水素バリューチェーン推進協議会企画運営委員長、福島博史様にお言葉をいただきます。福島様。どうぞよろしくお願いします。ありがとうございます。本日は水素バリューチェーン推進協議会、通称 JH2A としてこのような機会をいただき誠にありがとうございます。私は JH2A の企画運営委員会委員長を務めております岩谷産業株式会社の福島と申します。JH2A は民間の業界横断的な組織としてサプライチェーン全体を俯瞰し、社会実装プロジェクトの推進を通じ
早期に水素社会を構築することを目的として昨年12月に設立された協議団体です。本日は J2A のご紹介と活動内容について説明をさせていただきます。最初に J2A 設立の背景をご紹介いたします。皆様ご存知の通り、近年カーボンニュートラル実現への有力なアクションとして水素が着目され、世界中でさまざまな取り組みが加速しています。欧州並びにドイツにおいてその取り組みが加速している中、日本でも昨年10月のカーボンニュートラル宣言に基づきグリーン成長戦略が示され、重点分野の一つとして水素が位置付けられ、社会実装のための基金も創設をされています。我々は水素の社会実装を加速する上で大きく3つの課題があると考えておりますが、1つ目は水素事業の創出、2つ目は技術革新によるコスト削減、3つ目はファイナンスです。これら3つの課題を同時に解決する上で民間主体の横断的な受け皿団体が必要であると認識し、J2A は設立されました。これはJ2A の概要について示しております。J2A の目的は早期に水素社会を構築することにあります。トヨタ自動車、三井住友フィナンシャルグループ、岩谷産業を共同会長とし、13の理事企業が中心となって活動をしております。現在、253の会社、団体に参加していただいており、昨年12月に設立したときには、88社からのスタートでしたので、1年も経たないうちに、約3倍にも増加しております。いかに日本において、水素に関する関心、期待が高まっていることをお感じいただけると思います。これは J2A 参加メンバーの一部を表しております。ご覧の通り、日本を代表し、そして世界でも活躍されている企業が参加をしています。業種としては、電力、ガス、石油、鉄鋼、化学、電気、運輸、建設をはじめ、資源開発や金融機関まで幅広い業種のメンバーに加盟いただいており、さまざまな意見を発信し、また取り組みが可能であると思っております。これは J2A の組織図を表しております。総会、理事会の下に企画運営委員会が設置され、この委員会の下に活動テーマごとに5つのワーキンググループを設置し、具体的な活動を行っています。現在、手弁当にて、トヨタ、SMBC、岩谷産業の3社にて、事務局運営を実施しておりますが、来年の4月には、社団法人の設立を予定しており、活動の幅を広げ、かつスピードアップを図っていきたいと思っております。続いて活動内容の一部をお話しいたします。これは昨年12月 J2A 設立のイベントの写真です。当日は梶山経済産業大臣や前田国際協力銀行総裁にもご出席いただき、大きな注目を集めました。これは J2A としてまとめた政策提言書を梶山経済産業大臣にお渡しし、その後 J2A 参会長と意見交換をした写真です。このように J2A は今後も水素社会実現に向けて積極的に政府に提言を行っていきたいと思っております。今後の活動について少しお話を行います。現在の主な活動内容はこちらの5点となります。社会実装プロジェクト提案、ファンドの創設検討、事業創出、規制緩和
などの政策提言、国際的な活動、国内外の情報収集、分析、発信、これらの5つを会員とともに行ってまいりたいと思っております。次に、ワーキンググループの活動内容をご紹介いたします。事業化規制ワーキンググループでは、社会実装プロジェクトの創出、規制緩和などを政府へ提言する活動を行っております。障害ワーキンググループでは、関係団体との連携、海外の同じような競技団体との連携、まあ、例えばハイドルジェンカウンセルなどの連携強化や広報活動を行っています。 CO2 フリー水素ワーキンググループでは、 CO2 フリー水素の定義や認証制度についての調査検討を行っています。金融ワーキンググループでは、投融資に向けた論点整理、金融機関からの情報還元、政策提言の検討を行っております。最後に、具体的なプロジェクトの案についてお話をいたします。社会実装プロジェクトとして、大きく3つのパターンを想定しています。1つ目は、地産地消型。日本国内で再生可能エネルギーが豊富な地域を中心に、自治体と連携して、特区制度などを活用したモデルであります。2つ目はサプライチェーン型。再生可能エネルギーコストが安価な海外で水素を製造し、日本国内に輸入するモデルです。3つ目は需要拡大型。こちらでは国内で大規模な水素需要が期待される発電、化学、鉄鋼などの産業用途や、商用車、鉄道、船舶などのモビリティ需要を取り込むモデルです。J2A の参加メンバーは、それぞれ関心のあるモデルを中心に集まり、プロジェクト創出に向けた検討や政策提言を行います。以上が J2A の活動説明となります。J2A は会員各社と力を合わせ、水素社会実現に向けて努力をしていきたいと存じます。ご清聴ありがとうございました。Muchas gracias, señor Fukushima. 福島様、お言葉どうもありがとうございました。Una vez que tenemos configurada la visión general de la. それでは、両国の水素部門の外観が分かったところで、今度は具体的なテーマに移りたいと思います。ただいまからグリーン水素生産テクノロジーをテーマとする第一技術セッションを開始いたします。本セッションの最初の講演者はアクシオナ社のイノベーションマネージャーホセ・フェルナンド・ガジェゴ様です。オーシャン H2 というプロジェクト、これはオフショアのグリーン水素の生産貯蔵及び輸送についてのお話です。ガジェゴ様、お願いいたします。皆様こんにちは。スペインの皆様おはようございます。日本の皆様こんにちは。テーションを共有させていただきます。今日はこのオーシャンH2 というグリーン水素のオフショアのプロジェクトについてお話しします。それ私はホセ・フェルナンド・ガジェゴと申します。アクシオナ社の、今日はアクシオナ・インドステリアル、についてなんですけれども、これは O&M 装備を含む EPC プロジェクトを行っておりまして、8つの部門ビジネスラインで活動しています。例えば太陽光発電、あるいは風力発電など、あるいは
バイオ原料あるいは水素などを原料としたそうした設備を行っています。で、エンジニアリング調達建設据え付く全てのまた保全オペレーションに至るまで全てのフェーズにおいて EPC プロジェクトを率いております。高い品質を守りまして環境への配慮しながらイノベーションを行いプロジェクトを実行しています。世界20カ国以上にプレゼンスがあります。スペイン、メキシコ、南アフリカ、アラブ首長国連邦、シンガポール、オーストラリア、モロッコ、ブラジルなどです。このオーシャン H2 なんですけれども革新的なソリューションをいくつか備えております。浮体式洋上風力発電プラットフォームです。それからこれはスケーラビリティとモジュール性の基準に従っております。そうしたやり方をすることで建設プロセスとその後の保全の簡略化とコストダウンを狙っています。そしてまた新素材の研究も行っております。この設計なんですけれども、このプラットフォーム自体にその水素の生産貯蔵が行われるわけです。これは浮体式のプラットフォームで、太陽光発電の浮体式プロットフォームです、はい、そして常に私たちがやろうとしているのは、まあ、シンプルで効率が高く柔軟性、モジュール性、強靭性、そしてスケーラビリティの基準に従って行っています。なんかここを取れていつも言ってるのかなっていうのがちょっと僕は分かんない。民間の公的な機関もこれは特別会員ですけど、ね、でなんだったらジョブメントとかは特別会員で新しい臨界層なんですけれども、新しいスタックですね、オペレーションに適応した要するに移動式プラットフォームに適応したスタックの電気機械設計をしております。洋上での振動によって起こるシステム内での液体とガスの濃度の違いを最小限に抑える新しい形をしています。そうです、浮体式の振動に耐えるようにしています。でこれはアルカリベースでの機能を向上して高分子交換膜の最新システムを取り入れる可能性を調査して、まあ、元機能を向上させることを考えています。そういうことができるようになると思います。でそれから監視制御オペレーションシステム、これがやはり洋上太陽光風力の再生エネルギーからのグリーン水素生産のハイブリッドインフラ用の設備です。これはモノのインターネット IoT テクノロジーに基づいて発電貯蔵及び配電のインフラ全体の設備及び構成要素の効率的な監視が可能となっています。でこの目的ですけれども、まあ、構成要素のオペレーションと保全を制御するのが目的なんですが、そのために、データの分析をクラウドデータの分析を行って、オペレーションをの誤操作を予測する、誤操作を予測することができるということです。例えばデジタルツインやパフォーマンスモデル、そうした予知保全のテクニックを実装しています。それからレデクシスでは何をやっているかといいますと、水素のパイプライン輸送のサブシステムの設計を行っています。ということで、まあ、パイプライン輸送ですから海洋気象条件を考慮に入れて建設技術をして、そして、まあ、投資と運用コストを予測していきます。
それから、まあ、輸送のシステムなんですけれども、これはやっぱりあの水素を、まあ、貯蔵して、まああのプラットフォームから船舶、船舶から船舶、また港から船舶、トラックから船舶に、まあ、ロードを移動するやり方も考慮に入れております。そして、まあ、バンカリングですね、のサブシステムの設計です。そういうことで、まあ、圧縮ガス固体液体の物質に変換してまたは気化しての貯蔵なども考えております。からアクシオナインドストリアルなんですけれども、これは予測ツールを開発しております。複合リソースの評価とその予測のツールです。太陽光、風力、洋上再生エネルギーからのグリーン水素生産のハイブリッドインフラに適用できる複合リソースの評価と予測のツールです。それからアクシオナ、もう一つのコンストラクションなんですけれども、液体水素の大型圧縮貯蔵施設ということです。これは浮体式の圧縮貯蔵施設です。このオフショーで貯蔵するということです。水素の生産、貯蔵および輸送に必要な全設備がこの設置できる中央アイランドですね。でまた圧縮用の新素材の研究も行っています。コンクリートや金属などで圧縮ガスを貯蔵する施設です。で、あのバンカー式の貯蔵が水素では行われることになります。そうしますと、まあ、10トン以上の、まあ、貯蔵ができることになります。そしてまた船舶への水素供給および取り出し用の、まあ、係留もここでできます。そして浮体式ですから、補助施設のための、まあ、上部構造を備えて電解層、コンプレッサー、変電施設なども備えることができます。こうしたソリューションはオフショアに適したものが考案されています。じゃあ、まあ、洋上グリーン水素生産なんですけれども、ここオフショアでの水素生産ということで、貯蔵及び輸送プラントの設計と最適化を、まあ、浮体式の太陽光発電とそれから風力発電技術を組み合わせて行う洋上の施設です。で洋上再生エネルギーからのモジュール式で、そして非常に柔軟性がありスマートな施設となっています。そしてまあ小規模ですと、まあ10から20メガワット、大規模ですと 0.5 ギガワットからできるソリューションで経済的実行可能性を分析します。そしてまあこのオーシャン H2 の課題なんですけれども、洋上浮体式再生エネルギー発電の、まあ、ハイブリッド発電、まあ、風力と太陽光を行っているということです。そしてこの生産は海水を使いまして水電解で
養生水素生産をするシステムです。そして水素の養生化学貯蔵の2つの方式がありまして、水深50メートル以上における養生利用での浮体式と水深35メートルまでの利用での固定式があります。そしてまた輸送システムですね、エネルギー生産ポイント及び供給または使用ポイントにおいて水素の既存及び将来の輸送も配送もに柔軟にスマートに統合できます。それからコストダウンの方法なんですけれども、どうやってやったらいいのかということで、これは電解層の稼働時間を増加するということですね。これはどうやって行うかというと、ハイブリッドの電源を使って行うことによって、洋上風力発電を最大に利用して行うということです。それから LCOA の削減、均等化発電原価の削減を行うということです。そして水素とグリーンエネルギー発電の二元化ということですね。要するに発電と水素を2本立てで行うということです。一つのプラントで発電をして、そしてでいくつかのプラントを備えまして、時間的な差を利用して、効率を上げるということです。それから洋上における水素ステーションをとして利用するというようなことで、あともう一つ、重要なのはスケールアップですね。そして、こうした施設の、ポジティブな影響というのは何かと言いますと、再生エネルギーを使用して、CO2 の排出の削減ができるということ、製造建設進展段階で、CO2 の排出の削減が見られます。そして、洋上スペースの利用率を高めるということが言えると思います。もちろん陸上での生産もできるわけですけれども、そしてキーポイントはスケールアップと電解層の稼働時間です。オフショーでの場合なんですけれども、ここでスライドで見られるのは産業用のアルカリと PM 電解技術に基づく電解プラントのコストを表しています。これらのコストには以下が考慮されていません。グリーン水素生産を保障する電解層への供給発電プラントとその接続コストですよね。それからグリーン水素を使用するための産業上の変更、それは考慮に入れていません。要するにさまざまな産業部門で水素を利用するためにその変更を行わなくてはならないコストがあるわけですけれども、それについては考慮してないということです。そしてまた、スペインと日本の協力についてなんですけれども、さまざまなプロジェクトが考えられると思います。スペインで、フィジビリティスタディを、オフショアのみならずオンショアでの、水素生産について、フィジビリスタディを行うことができると思います。日本は海に囲まれた国ですから、非常にその海洋の気象条件を考慮に入れなくてはならないわけで、それを調査しなくてはならないわけですけれども、そして概念実証を通じまして、オーシャン SE で提案されたその革新的なソリューションの拡張
を考慮に入れて、概念を考えていくことができると思います。またスイスのバリューチェーン全体における個別のソリューションを取り入れて、まあ、リスクを低減することができると思います。そして相互に助け合いながら、例えば港湾における非常に混雑があります。そうした水素移動においてのその混雑を解消するためにスペース管理を行うことにおいてお手伝いできるかと思います。そしてまた日本企業や機関がオフショアから船など大型車両を含む車両用の水素の移動の概念設計に力を貸すこともできると思います。でスペインはご存知のように太陽と風力資源が非常に豊かな国ですので、日本にグリーン水素を輸出することができると思います。私のプレゼンテーションはこれで終わりです。セデティの皆さんはメネセデスさんどうもありがとうございました。Esperamos que este proyecto ambicioso se desarrolle con éxito. 野心的なプロジェクトが成功裏に終わることを期待いたして。続きまして、旭化成株式会社研究開発本部技術政策室クリーンエネルギープロジェクトグループ長藤田康弘様に、グリーン水素生産についての、取り組みについて、お話しいただきます。藤田様よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。画面共有させていただきます。スペインの皆様、ブエノスディアス、旭化成の藤田です。グリーン水素製造に関する、弊社の取り組みについてご紹介いたします。はじめに、旭化成についてご紹介いたします。旭化成は、1922年に創立した総合化学メーカーであり、来年、100周年を迎えます。従業員は全世界で4万人以上。2020年度の売上は約200億ドルに達します。事業分野はマテリアル、住宅、ヘルスケアの大きく3つに分かれます。旭化成の製品群をご紹介します。マテリアル分野では化学品や、繊維、そしてエレクトロニクス製品を供給しております。そして住宅分野では、戸建て住宅や集合住宅、また、軽量気泡コンクリートも取り扱ってございます。最近ではヘルスケア分野にも力を入れております。各種医薬品や、人工透析の、製品に加え、AED に代表されるクリティカルケアの製品も主力製品となってございます。2021年に旭化成は脱炭素に向けた取り組みを発表しました。持続可能な社会の実現に向け、旭化成グループは2050年のカーボンニュートラルを目指しております。取り組み内容としましては、アルカリ水電解や、CO2 分離回収といった技術開発を加速するとともに、また製造プロセスの革新によって、2030年には2013年度比で 30% 以上の温室効果ガスを削減する計画としております。こちらは旭化成の事業を脱炭素化していくイメージ図となります。再生可能エネルギーを事業に最大限活用するとともに、アルカリ水電解装置によってグリーンな水素に転換します。
さらにグリーンな水素と回収した CO2 から各種化学製品や燃料を合成する新たなビジネスにも挑戦します。また化学品のリサイクルやバイオマス資源の活用も組み合わせ、持続可能な社会の実現に貢献してまいります。旭化成の電解技術についてご紹介します。1923年に旭化成はアンモニア製造を目的として水電解水素の製造を開始しました。これは自社で所有する水力発電を活用しており、今でいうところのカーボンニュートラル水素となります。1975年には食塩電解事業を立ち上げ、現在ではイオン交換膜、電極、そして電解層のすべてを供給できる世界唯一のプレイヤーとなっております。そして2010年には食塩電解技術をベースにアルカリ水電解技術の開発に着手しました。2020年にはワンユニットとして世界最大級となる10メガワット級大型水電解装置を立ち上げたほか、欧州のアライン CCUS プロジェクトにも水電解装置を提供してございます。開発中の10メガワット級アルカリ水電解システムアクアライザーについてご紹介します。写真は後にご紹介する NEDO の福島水素エネルギー研究フィールドにインストールした試験プラントとなります。本プラントの1時間あたり水素製造量は300から2000ノルマリューベイ、すなわち27から180キログラム毎時の範囲で変動させることができます。最大出力時の消費電力は10メガワット以下、また変動出力に関しては毎秒 0.5 メガワットの対応が可能となっております。生成装置を出た後の水素純度は燃料電池自動車にも充填できるレベルとなってございます。こちらは10メガワット単位でスケールアップ可能な水電解システムとして2025年までに上市する計画としております。こちらは10メガワット級水電解装置の電力消費実測値をまとめたものでございます。グラフの横軸は水素の製造量、縦軸は1ノルマルリューベイあたりの電力消費量となっております。グレーのラインは電解層の入力ベースの電力消費量、ブルーのラインは変圧整流器も含めた電力消費量、そしてオレンジのラインはコンプレッサーや生成装置、その他の設備も呼気類も含めた電力消費量の計算結果となっております。グレー青色のラインについては水素製造量の増加につれ電力消費量も増加する傾向が見られます。一方オレンジのラインについては1200ノルマルリューベイにおいて電力消費量は最低となる傾向が見られております。こちらは水素圧縮機の消費電力が水素製造量によらず一定であることに起因しております。先ほどご紹介した大型水電解システムは NEDO の研究開発拠点である福島水素エネルギー研究フィールドに略称 FH2R に設置されました。 FH2R は旭化成のほか東芝エネルギーシステムズ、東北電力、東北電力ネットワーク、岩谷産業が参画したナショナルプロジェクトで20メガワットの太陽光発電設備と10メガワットの水電解設備、そして水素圧縮供給設備、パワートゥーガス制御システムから構成されております。
2011年の東日本大震災で被害を受けた福島県浪江町に本装置は設置され、2020年より運用を開始しております。太陽光などの再エネ変動電力から ISO 基準の水素を ISO 基準を満たした200気圧のグリーン水素を製造し外部に供給しております。続いてヨーロッパでの活動もご紹介します。 CO2 回収利用を目指した欧州プロジェクトであるアライン CCUS に旭化成は水電解装置のサプライヤーとして参画しました。水電解装置はドイツニーダーアウセムに位置する RWE 社の火力発電所にて2020年より運転開始し、燃料合成プラント向けに水素を供給してございます。最後にカーボンニュートラルな化学産業を目指したグリーンケミカルプラントに関する取り組みについてご紹介します。旭化成と日揮ホールディングスは NEDO のグリーンイノベーション基金事業に共同提案し、今年8月に採択されました。こちらの、事業と内容としましては、第一に100メガワット級の大型アルカリ水電解システムの開発、第二にカーボンニュートラルなアンモニアやメタノールなどを製造するグリーンケミカルプラントの開発と実証運転、第三にグリーンケミカルプラントの効率運用を実現する統合制御システムの開発を主なテーマとしております。2021年から2030年の10年間にわたり合計5億ドルの助成金を活用して開発を加速し、早期事業化を目指していきます。私たち旭化成グループはグリーン水素およびグリーンケミカルの実用化を目指し、世界の脱炭素化と持続可能な社会づくりに貢献していきます。今後スペインの皆様とコラボレーションを楽しみにしております。ご清聴ありがとうございました。Gracias por su atención. Muchas gracias, señor Fujita. Muy interesante los proyectos. Fujita 様、どうもありがとうございました。非常に興味深いお話でした。それでは次はモニカ・サンチェス様。スペインでエネルギーキャリアとしての水素の開発においてとても活発な企業の一つエナガス社、再生可能ガス部門水素ガスコーディネーターのモニカ・サンチェス様です。サントゥーハイドロジェン、太陽光からグリーン水素へというプロジェクトについてお話しいただきます。サンチェス様お願いいたします。はい、今プレゼンが整いました。メルセデスさん、どうもありがとうございます。ご紹介いただきましたように私はモニカ・サンチェスと申します。再生可能ガス部門水素ガスコーディネーターです。エネガス社を代表してお話しさせていただきます。NEDO そして CDTI に今回この発表の機会をいただきまして非常に感謝しております。今このサントゥハイというプロジェクトをについてお話しできることを非常に喜んでおります。でこれは電解によって行うんですけれども、まあ、太陽のエネルギーを利用して行うものです。まあ、時間もそうありませんので、まあ、簡略にご説明したいと思います。じゃあ、エナガスで何をやってるのかということをまずお話ししたいと思います。で、まあ、このエネルギー転換の今の時期において私たちが何をやっているのかということですね。でそれから、まあ、プロジェクト自体について少し詳しくお話ししたいと思います。エネガス社は
スペインの天然ガスの主要な輸送事業者ガス系統のテクニカルマネージャーです。で、 EU から2000年より独立 TSO として認定されております。この認証はスペインのガス輸送網がガス生産者や販売者から独立していることを保証するものです。エネガス社はガスの売買はしません。天然ガスの輸送網の建設や運用、そして保全における有力企業です。で、だいたい1万2000キロメートルほどのガス網があります。そういうことで、インフラを建設するだけではなく、スペインのガス網のテクニカルマネージャーなんです。要することで、ガスの供給を常に24時間保証するのが私たちの仕事なわけです。そうしますと、およびアクセスポイントや貯蔵所輸送、そしてその輸送網間の正しい調整をしていかなくてはなりません。そして、ここ数年、国際的にもそのプレゼンスを確立してきました。8カ国にプレゼンスがあります。スライドにもありますけれども、アメリカ合衆国、メキシコ、ペルー、そしてチリなどに進出しております。じゃあ、私たちの位置なんですけれども、エナガスはエネルギー転換と、循環経済における要として、3年前ぐらいから再生可能ガスに重点を置いております。で、再生ガスというときには何がを考えているのかというと、水素、バイオメタンなどが考えられます。これらの再生可能ガスは現在のエネルギー転換において基本的な役割を果たし、不可欠なものです。脱炭素およびカーボンニュートラルの目標を達成するために、ヨーロッパレベルのみならず世界レベル、そしてまた、私ども、企業のレベルから発して、非常に不可欠なものだと考えています。で、エナガスとしては、現在のエネルギーモデルへの解決策、そして経済全体を電化することは技術的にも経済的にも実現不可能だというふうに思っています。ですから、実際に電化できない産業部門があるんです。再生可能ガスにより電化することがオプションではない、また不可能なこれらのセクターの脱炭素化を図ることが水素でできると思います。この意味で水素は特にエネルギーキャリアとして2つの重要な役割を持つことになります。つまり、再生エネルギーの可能貯蔵が可能となり、再生可能エネルギーの統合を大規模に推進していくことができると思います。そういうことで、インフラが新しいこうしたエネルギーキャリアに適したものにであるようにしていかなくてはならない、それも私たちの取り組みの一つです。そういうことで、再生可能エネルギーを発電により社会のさまざまなセクターに向けることができます。じゃあ、どんなプロジェクトがスイスに関連してあるかということなんですけれども、まず私たちは今まで申し上げたことに合致した考え方で、適用、そして開発を行っていかなくてはならないわけです。で、水素輸送のためのインフラの適用と開発に焦点を当てたプロジェクトです。ということで、そうしたプロジェクトを開発しています。そしてまた、実証プロジェクト、大きな水素のハブ、それによって、脱炭素化を図るということです。そしてまた、エネルギー転換がもっと大きなインパクトを与える地域において、そうした
プロジェクトを行っていくということ、まあ、小規模なもののガスプラントの再ガスプラントの例もあります。そして私たちは R&D プロジェクト、独自のテクノロジーの開発を行っています。このサントゥーハイのプロジェクトがこれに当てはまるわけです。でこのサントゥーハイのプロジェクトなんですけれども、これはレプソルと一緒に共同開発しているものです。でこれは光電気化学テクノロジーを開発しておりまして、再生可能エネルギー、具体的には太陽エネルギーからグリーン水素を生産するんです。でこの光電解テクノロジーは外部の電気供給なし、要するにバイアスフリーのダイレクトプロセスで太陽エネルギーから 100% 再生可能なグリーン水素の生産を可能にする光電気化学電池の開発に注力しています。どういうことかと言いますと、電解プロセスを実行するために太陽エネルギーを直接セルに置いて利用します。つまり水を水素と酸素に分解する電気分解反応に必要なエネルギーはフォトンが直接与えるわけです。じゃあこれはどういう点において競争上有利なんでしょうか。それはやはり光電解の場合バイアスフリープロセスなので、水素生産コストは電気分解のように電気コストに依存しません。それが一つの利点となります。再生可能プラントに統合されなければならない電解システムと比べると、私たちのプロセスと類似する太陽光発電との統合と比較して見ても、まあ、エネルギー生産とエネルギーを水素に変えるこのプロセス、2つのプロセスが1つの設備に統合されていますので、投資コストが低くなります。そして、まあ、効率、プロセスの効率が高いということです。1つのプロセスを統合した場合よりも効率がかなり高くなります。従来の技術の統合においては 20% の太陽光発電の効率と、まあ一般に 60% ほどの電解システムの効率度があり、 STH 太陽光水素変換効率は最高でも 12% です。これには生産された電力の太陽光パネルから電解層までの送電レスや電解層システムに統合するために必要なエネルギーとしての電力を調整する際のロスなどは考慮されていません。そういうことで、効率がかなり高くなるわけです。一つの、タイプのエネルギーを別のエネルギーに変換するたびにロスが生ずるので、最高効率は8から10%を見られるので、一般的には光電気化学プロセスの方が効率が良く、コストが低くなると見られます。光電気化学モジュールでの効率は 14% 以上で、まあ最適化することによりまして 20% までに到達する見込みです。そういうことで現在存在する従来の効率よりかなり高いものになるわけです。それでは私たちのこれからの技術上の挑戦なんですけれども、光電極の開発です。太陽光を効率よく吸収できるフォトンを生成する半導体物質で、反応が生じ直接交換が行われるように、電気化学セルの電極にあるさまざまな触媒点に直接に適切な電荷単体を移転することができる必要があります。そういうことでさまざまなプロジェクトがあります。この光電気を使ったプロジェクトはあるんですけれども、しかしながら今までのプロジェクトというものは効率において、または安定性においてまだまだ信頼のできるものではありません。そういうことで
太陽から直接水素に転換するということで非常にコストが効率が良いということです。先ほども申してましたようにパイロットプランレベルで 20% までの効率のまで効率が取り出すできる見込みがあるということですね。そしてコストが低いということ、そして安定性があるということ、ということで、プラスチックなど非常に低コストの材料を使い、まあ、市場に有り余るほどあるような手軽に供給できる材料を使って行っております。そういうことで攻撃はプロセスが比較的シンプルになりますということで、非常に、まあ、この点では、まあ、満足した点です。でこのサントハイのプロジェクトなんですけれども、レプソルが最初に始めたプロジェクトです。そして、そういうことで、でまあ、実験レベルで、まあ、効率の良いものができたわけです。そして2018年ぐらいですかになりまして、流すがこれは非常にいいプロジェクトであるということで参加することにいたしました。レプソルと共同してこのテクノロジーを開発することになったわけです。で2018年から2019年にかけまして、まあ、開発段階であったわけです。そしてその主な目標というのは、その技術成熟度レベルを、まあ、3、4ぐらいだったんですけども、それをもっと高いレベルに上げるということです。そういうことで、そういうことで、光電気化学モジュールの開発をしてきて、その技術開発のために互いに協力してきました。そういうことでこちらがパイロットプラントで試験されております。それで特に申し上げたいのは、レプソルとエナガスの共同のプロジェクトで行われたんですけれども、例えばカタルーニャ州エネルギー研究所、あるいはアラゴン州水素財団などイノベーションに、を専門としたさまざまな研究センターなどと革新的なソリューションを開発していきました。これがパイロットプランなんですけれども、これモストレスのレプソルのラボで行っている試験です。試運転が行われまして、2020年の11月に試運転が始まりました。この目的というのは、このモジュール、光電気化学のモジュールを、まあ、スケールを拡大していくということです。で、まあ、どのように、まあ、実際にインパクトがあるかということ、そして安定性を検査したりして、検証したりしております。そしてこのパテントを申請中で、まあ、3種類に特許を申請中で、そのうち40件に許可が下りています。このパイロットプラントが TRL6 レベルまで到達しております。そういうことで、まあ、その商業化を2030年ぐらいに目指しております。でそういうことで、まあ、デモプラントがありまして、これは今500モジュールほどを使ってやるプロジェクトです。でこれは
2021年か25年の間のものなんですけれども、まあ、まだ概念設計段階です。そしてこのモジュールの開発におきましては欧州委員会の基金を得て行っております。このデモプラントはもちろんスケールアップをしまして、実際に実装できることを期待しています。そういうことでこれを、まあ、工業化して行っていくことが目標なわけです。でこの、まあ、実証ができまして、この実証プラントが検証できましたらば、まあ、FID プラントということで、実際に今工業化フェーズに移っていくわけです。そして、まあ、コストの削減を目指して行っていくことになります。それでこの技術の、まあ、商業化を行っていくということです。それでは、まあ、最後になりますけれども、で日本と、まあ、スペインの、協力関係なんですけれども、それについては、例えば、まあ、レプソルとエナガスが、まあ、現在行っている、まあ、50%やっているプロジェクトがあるんですけれども、またこのサンライズについて、資本参加をしていただけるようなパートナーを探しております。それから、まあ、技術面での協力も行うことができると思います。プロセスの工業化で、このすべての部品の、まあ、製造会社なども必要だと思います。で日本の方々は非常に素晴らしい会社企業の方々がこうしたことに携わっていらっしゃると思いますので、私たちのプロジェクトとの協力関係を樹立することができると思います。そしてシナジーが生じるようなプロジェクトが協力してできることができればと思っております。もし何かご質問がございましたらば、いつでもしていただきたいと思います。どうもありがとうございました。サンチェスさん、どうもありがとうございました。ちょっとプログラムより時間が押しておりますけれども、短い休憩を入れてさせていただきたいと思います。で接続はそのままにしておいてください。5分間休憩を取ります。スペイン時間9時55分、日本では5時55分にまた再開いたします。よろしくお願いいたします。Después de este descanso, では、この休憩を、終えまして、合同ワークショップを続けたいと思います。で、このグリーン水素テクニカルセッションを続けまして、続きまして、日立造船株式会社開発本部パワートゥーガス事業推進室技術開発グループ吉田拓也主幹技師のパワートゥーガス事業に向けた固体鉱物、はい、スペインの皆さんおはようございます。日立造船吉田です。よろしく。それでは、発表させていただきたいと思います。
はじめにですね、日立造船株式会社、当社について簡単に説明させていただきます。当社ですね、1881年、北アイルランド出身の E.H. ハンターによって、造船会社としてですね、大阪鉄工所っていう名前で、創立されました。1943年にはですね、日立造船と社名を変更いたしまして、1950年代からはグローバルな造船企業として事業を拡大していった経緯がございます。しかしそれからですね、50年余り経過して社会の産業構造を大きく変化する中で、2002年には造船事業から分離、造船事業を分離しまして、現在では造水プラントですとかトンネル掘進機、廃棄物焼却発電プラントといいました、造船業で培った技術を生かしたですね、多種多様なプラント装置メーカーへ変化を遂げております。続いて現在の当社の事業領域について説明したいと思います。私たちのですね、主なビジネス、環境プラント事業と機械産業装置事業、また社会インフラ事業に分かれております。その中でも特にこの右上に写真で示します廃棄物焼却発電プラントのですね、主力製品でして、当社ではこのプラント、廃棄物由来のエネルギー生産プラントとして捉えまして、エナジーフロムウエストと呼んでおります。近年特に廃棄物焼却発電プラントですとか、ここに載せます洋上風力発電などですね、新しいエネルギー産業に注力しまして、脱炭素社会の実現に向けて前進しております。また今後のさらなる脱炭素社会のですね、実現に向けたメニューといたしまして、今回お話しいたします水電解装置ですとかメタネーション装置といったものについて技術開発を続けております。ここでカーボンニュートラル技術の社会的な要求の高まり、これの背景について簡単に説明していきたいと思います。二酸化炭素の排出を減らすためには、社会から化石燃料由来のエネルギーを減らす代わりに多量の再生可能エネルギーを導入していくという必要がございます。しかし再生可能エネルギー、太陽光ですが風力といったものになりますと、時間的ですとかあるいは季節的にこう変動をするというものになります。これらはですね、周波数のドリフトですとかブラックアウトといった社会的なリスクをもたらします。そのために再生可能エネルギーから発電した電力を安定的に利用するためですね、大容量のエネルギーを長期的に貯蔵する、そういった技術が必要となっていきます。右に示しますグラフはですね、各電気貯蔵技術、これが有する、充放電期間ですとか貯蔵容量などを示しております。このグラフからエネルギー貯蔵システムは、そのエネルギー量と貯蔵時間によって選択可能と考えます。例えばフライホイールですとかバッテリーといったものは短期間および小容量の電気エネルギーの貯蔵に適しており、その一方で水素ですとかメタンといったガスは長期保存、大容量の貯蔵に適しております。したがって再生可能エネルギーの貯蔵には水素やメタンに変換するこのパワートゥーガスといった技術が適しておりまして、特にヨーロッパではいち早くこれらの技術を使用した実証試験が進められてきた背景がございます。我々も現在その欧州メーカーのですね、技術を吸収するとともに、日本で特に重要視されている高効率化について同時に取り込むことで、当社独自の技術開発を進めております。続けて当社のカーボンニュートラル技術であります水電解装置についてご説明していきたいと思います。はじめに水電解装置の原点であります水の電気分解について簡単にご説明いたします。水電解の方法は商用化されているものに限りますと、ここに示すペム型とアルカリ型に分類されます。右側に示しますアルカリ型は高濃度のアルカリ溶液に角膜を浸して、高濃度のアルカリ溶液に電極を浸して浸積してですね、通電することで水素を製造いたします。アルカリ型には発生した水素酸素を仕切るためにこう角膜を導入されておりますけれども、その角膜をですね、イオン交換膜に変えて純粋で電気分解できるようにしたものがPEM型の
水財界方式となります。4項管膜の内部をプロトンが移動してですね、膜表面の電極触媒によって無水素酸素それぞれが発生するということで、純水でも電気分解が可能となっております。アルカリ型とフェム型それぞれの特徴についてもご説明していきたいと思います。フェム型はですね、アルカリがエネルギー効率が良いためにですね、対面積あたりの水素発生量を高く保つことができて、結果としてコンパクトな設置スペースへの導入が可能です。また原料が純水であるために安全性が高く、廃液処理の必要もございません。このため住宅地ですとか商業地のような比較的人々の暮らしに近い立地に向いておりまして、分散型の再エネ利用の場合などに適しております。一方のアルカリ型は安価な金属触媒を使用できるためにですね、イニシャルコストを低く抑えられることができます。電解層が大型化するほど触媒のコスト差は広がっていきまして、アルカリ型がコスト面で優位となります。またアルカリ型に必要な廃液処理ですとか大きな設置スペースというものを考慮いたしますと、工場地帯ですとか僻地のようなですね、人々の暮らしから一定以上離れている立地に向いておりまして、一極集中型の水素製造工場などにはアルカリ型が適していると考えております。続けて現在当社が開発事業を行っておりますフェム型水電解装置の装置構成について説明していきたいと思います。装置の内部でですね、純水を作りまして、また整流器で直流電源に変換して、この電解層の中で電気分解を行っております。供給する電力がですね、再生可能エネルギー由来の場合にその電力変動に追随してグリーン水素を作ることができます。また製造した水素をですね、純度、露天といったものをお好みの仕様に変える触媒等ですとかドライヤーといったものも備え付けております。当社装置の水素ガス純度は59以上でありまして、ガス中のコンタミン成分もほとんどが溶存水中の窒素、酸素といったようにアルカリミストが入らないこともフェム型の特徴といえます。ここからはですね、当社の水電解装置の開発経緯をご紹介していきたいと思います。当社の開発の歴史はですね、今から約50年前の1970年代から始まりました。当時はアルカリ型の水電解装置をですね、約10年にわたって開発したことが始まりです。その後1990年代に入りまして、再び10年かけて、今度はフェム型の水電解装置の開発を行いました。その開発の後2000年にですね、ハイドロスプリングと商標登録しまして、フェム型の水電解装置を市場に投入しております。さらに2004年にはですね、ここに写真に示しますように、現在のグリーン水素の概念につながるような風力発電由来の電力で、変動電力からですね、水素を製造するというような実験も行っております。その後、2010年代に入りますと、グリーン水素用途のですね、納入事例といったものが実際に出てきております。いくつか納入事例を示しますと、2010年には茨城県福島筑波大学にですね、また2012年には福島県の産総研の研究所に納入しております。また2015年には九州大学で水素ステーションの実験場に納入と、さらには2017年にはですね、トヨタ自動車さんに燃料電池フォークリフトの実証試験用に24リューベパーアワーの水電解装置を納入しております。いずれも日本国内の実績になりますけれども、ご紹介した以外の装置も含めてですね、2010年代からグリーン水素用途が増えて、それと同時に徐々に装置規模、要求される装置規模というものも拡大してまいりました。そのような日本国内のですね、大容量水電解システムの需要の高まりを受けまして、当社はメガワット級の水電解装置、大型の水電解装置を開発しまして、日本初の大型フェム水電解装置メーカーとなりました。
写真に示しますこのコンテナ装置ですけれども、一面があったのですね、電力を約200立方メートルの水素に変換できます。装置特徴としましては、40フィートコンテナにワンパッケージ化しておりますので、輸送が簡単でありますとか、設置がですね、建築工事が必要ないといったようなことで、工事期間の短縮ですとか、コストダウンに貢献できます。装置の大型化に際しましては、ただ単に装置をワンパッケージ化しただけではありません。電解層の大型化といったものも同時に行いました。フィルタープレスタイプのフレーム構造を採用することでですね、これまでのセル締め付け方法といったものを一新しまして、触媒面積を大型化した場合でも均一な性能というものを実現し、結果として電極面積の拡大につなげることができました。また新フレーム構造では電解層ワンスタックあたりのセル数も増やしてですね、コスト削減や省スペース化を実現しております。で、次にメガワットクラスのハイドロスプリングの納入例を示したいと思います。写真にあります日本の山梨県米倉山では、2016年度からですね、今年度まで NEDO さんの委託事業として山梨県が主体となり、東京電力、東レ、および東高高岡と共同で、再生可能エネルギーシステムの導入拡大、CO2 フリー水素の社会構築を目指して、P2G システムの技術開発に取り組んでおります。この開発は、既存の大規模太陽光発電設備に水電解装置を隣接させて、季節や時間によって変動する電力を、余剰電力をですね、水素エネルギーに変換して貯蔵利用を目指すものです。当社はこの写真にも写っております、ここですね、メガワットクラスのハイドロスプリングをベースとした 1.5 メガワットの水電解装置をこの委託事業に、納入いたしまして、装置メーカーの立場から実証試験に協力いたしてきました。次にですね、少し視点を変えて水素の利用方法に関する当社の取り組みについて話したいと思います。これまで述べてきた通りですね、水素は再生可能エネルギーを利用する有効な手段でありまして、脱炭素社会の主力として期待されております。しかしながら水素の利用、貯蔵、輸送、利用といったインフラの構築はですね、技術的なハードルですとかコスト制約からですね、インフラ整備まではまだまだ時間を要すると考えます。一方で CO2 削減に向けた取り組みというものは急務でありまして、これらの課題解決までは待ってはくれません。この難題を解決するためですね、当社は水電解装置と並行してメタネーション装置の開発に取り組んでいます。メタネーション装置とは、回収した CO2 と水素を反応させて合成メタンガスに変換するシステムです。メタンガスは天然ガスの主要成分ですので、既存のガスインフラが世界各地で今すぐにでも利用可能です。そのため当社はこのシステムをグリーン水素の利用促進目的だけではなくて、CO2 削減をですね、効率的に行える優れたカーボンニュートラルシステムとして捉えております。当社ではこのメタネーション触媒開発とともに、システムの実証試験を複数回すでに行ってですね、システムの効率化、その最適化に取り組むことで、システムの完成度を高め、技術として確立しつつあります。最後に、この図に示しますように、当社の P2G 事業戦略ですね、グリーン水素製造に必要な水電解装置と、その水素利用とともにですね、CO2 削減に実現を実現しますメタネーションシステム、この事業をですね、2本の大きな柱と位置づけまして、これらの事業実現に必要な機器、システム群の技術開発を行っております。当社はその他にも風力発電ですとか廃棄物焼却発電、アンモニアコンバータ、燃料電池など P2G 事業向けの幅広い製品とシステムを有しております。これらを組み合わせることで、グリーン水素、合成メタン、グリーンアンモニア、これらを含むカーボンニュートラルガス事業のビジネスモデルをいち早く社会実装すると、これが当社の戦略になります。このようなカーボンニュートラル事業をです、ね、
ですね、社会実装を進めていく中で日本とスペイン、両国の技術を持ち寄って、コラボレーションできるような技術というものを事業というものをですね、一緒に探していきたいというふうに考えております。私からは発表以上で終わりたいと思います。ご清聴いただきありがとうございました。Muchas gracias. どうもありがとうございました。吉田様、非常に興味深いお話でした。それでは次にコバノガ・ガルシア様、 H2B2 エレクトロリシステクノロジーズの入札担当マネージャー、モビリティ向けの再生可能水素の生産コスト低減への挑戦という題でお話をいただきます。メルセさん、ありがとうございます。スペインの皆様、おはようございます。日本の皆様、こんにちは。画面見てますでしょうか。はじめに CDGI 様、ネイド様、この水素に関するワークショップへのご招待、参加を呼びかけていただきありがとうございました。私はこのワークショップで両国間のビジネスチャンスを見つけることを確信、ことと確信しています。私のプレゼンテーションのタイトルはモビリティ向け再生可能水素の生産およびコスト削減のチャレンジとなっております。4つのパートで構成しました。第1部では水素生産に関する H2B2 の電解システムについてご説明いたします。第2部では私たちの主な商品サービスを紹介し、また2つの事業を挙げたいと思います。続きまして H2B2 が全社的に取り組んでいる課題について、また先ほど申し上げました2つの事業を具体例に挙げつつ、この市場が水素市場がどのように飛躍するか、私たちの考え方をお伝えしたいと思います。最後に日本とスペイン両国間のコラボレーションの可能性についてお話しして結論とさせていただきます。 H2B2 エレクトロシステクノロジーズは2016年に設立されました。現在 CTO を務めますハビエル・ブレイが創立しました。当時の立ち上げメンバーは水素製造や再生可能エネルギーテクノロジー開発などに長年携わってきたメンバーが集まりました。今現在欧州と北米で活動しており、設計、製作など水素エンジニアリングに関わるあらゆる事業を行っております。また我々のスタッフには R&D&I、 これは国内海外を含めてこの分野に携わってきた経験豊富な人材がたくさんおります。私たちはまた国内外の水素関連の協会や団体にも積極的に参加しており、当社の CTO ハビエル・ブレイはスペイン水素協会の理事長も務めております。まず H2B2 の事業内容についてご説明します。自社技術による電解設備の開発を行っております。弊社が保有するメガワット級のスタックセルは世界でも珍しいものとなっています。またお客様の要望に応じて技術ソリューションを提供しています。主な取引先は工業、モビリティ、そして電力となります。また水素プラントの許認可取得や資金調達のお手伝いなどもしております。そして電解設備を活用した水素の製造プラントの開発、
また水素製造プラントの運用及び現地でのサポート、また水素製造プラントの水素生産量、製造量、容量の保証を行い、またモビリティ分野に関しましてはその適用、応用技術の提供を行っています。 H2B2 は主に2つの事業部門に分かれています。1つは水素事業、そしてもう1つが技術事業となっています。水素事業部門では燃料としての水素のプロモートを行っています。でまたその販売に必要な要素、事業の計画やメンテナンスなど一括エンジニアリングや建設実証試験、また許認可の取得に至るまで一括して事業を行っています。もう一方の、もう一方のテクノロジー事業部門は H2B2 が開発した設備の販売を行っています。量産される企画品、もしくは特注設備、またはお客様の要望に応じたカスタム設備などに対応しています。 H2B2 が開発した設備は自動で稼働します。無人化操作が無人化ができますので、できるのも特徴です。H2B2 が開発した製品は大きく分けて3種類になります。そして水素ソリューション、先ほどは水素プラントという名前でお話ししましたけども、電解設備についてはスケールが3つあります。小型のものが2ノーマルリューベイのものまで、中規模のものが10から60、そして大型が20から600ノーマルリューベイの容量を持ちます。すべてコンテナパッケージ化されています。小型化のものはキャビンに収められています。こうすることで輸送や防爆ゾーンの確保が容易になっています。水素製造のソリューションとしまして、その設置場所に応じまして、このコンテナを単体で収める、もしくは分散して設置するというようなソリューションが可能です。また水素サービスステーションにつきましては、このように可動式にする、もしくは固定式にするといった対応も可能です。では、このプレゼンテーションの一つの焦点でもあります具体例についてお話しします。CPV4H2 プロジェクトは集光型太陽発電による高効率の水素生産実証システムです。 H2B2 と ISFOC 社および BSQ 社がコンソーシアムで、 CDTI の欧州地域開発基金フェデルの支援を受けて推進されました。この水電解に必要な電力を集光型太陽光発電による電力で賄います。こうすることで生産製造コスト、水素製造コストを低減することができます。このプロジェクトは CDTI の認証を受けて最近完了したばかりです。これまでに小スケールでの実証試験
こちらの写真に、出ていますけども、小スケールのものでプエルトジャーノに、設置された、実証試験を行いました。realizando así la conversión sin conversión de C energía continua a そして、太陽光、発電設備、と水電解設備を、直結、させることで、一体化させ、水素を製造する、技術、そしてエネルギーの変換技術の開発を進めました。もう一つのプロジェクトは送配カルというもので、今現在実施中のものとなります。こちらはカリフォルニアエネルギー委員会の資金で実施されたプロジェクトです。こちらは運輸を想定した再生可能水素1日あたり 1000kg を生産するシステムの実現が目標となっています。このリニューアブルな水素1日あたり 1000kg の製造に対応できる 3MW の電解装置がまず設置されます。そしてこれを圧縮を行い輸送用水素としまして水素ステーションへの移送までを行います。水素製造に必要な電力は太陽光プラントおよび電力系統の両方から供給を受けています。現在はこのカリフォルニア州のモビリティで消費されている 33% の水素が再生可能エネルギー由来でなければならないということになっております。これがまた今後伸びていくということになるかと思います。ですのでこの方式をまた別の地域に横展開することもできます。それでは水素産業全体が抱える課題と H2B2 が提示する対策についてお話しします。このグラフでご覧いただけますようにこちらは水素1キロあたりの費用を価格で表示しておりますが CAPEX は 25.2% であるのに対して 70% 以上が電力コストとなっております。この1キロあたりの水素の単価を下げるためにはキャップ X および電力コストを低減させる必要があります。電力コストを抑える方法としては2つ考えられます。1つは水素製造プラントの生産効率を向上させること、そしてもう1つが再生可能エネルギーと余剰電力カーテルメントの活用です。キャップ X を抑えることにつきましては我々の H2B2 の製品の競争力の高い製品がソリューションの一つでとして貢献できると考えています。今現在の生産容量は約20メガワットの電解となっておりますが、これを今後さらに大幅に引き上げていく計画もございます。でまた我々の取り組みでは納期の短縮とコストダウンを続けていきます。この場合は電解設備や独自のエンジニアリング開発
またリニューアブル水素の開発取り組みを進めることで納期を短縮し、またコストダウンを行っていきます。キャップ X の提言は以上で、の次に、altos niveles de desarrollo tecnológico y de innovación. Trabajamos en la mejora de la eficiencia en el stack, 効率を向上させ、またスタックの開発を進め、これらのプラントにおける効率を向上させていきます。Trabajamos además en la reducción de estos costes, maximizando el tiempo de vida de los また、私たちは電解設備の使用寿命、また、高い稼働率のペムシステムの技術を開発し、わずか数秒の短時間で稼働率を調整できるシステムも開発し、効率の向上に努めています。また我々が現在行っている開発のスケーリングなどを進め、国内および海外での展開も可能にするように努めています。こちらは CPV4H2 の設備、スペインの中心部にあるプエルトジャードにある設備ですが、こちらでは稼働効率の向上に努め、またその制御システムを改善していくことに努めました。送配カルの方の課題では、水素ステーション向けの販売に実用できるようにコストダウン、それに向けたプラントのデザインや電力の活用などを検討しました。もちろん施設の安全安定性も信頼性を確保することも大切です。こちらは機器の設計などで取り組んでまいります。日本とスペインの連携について検討するポイントとしまして、まずスペインにある再生可能エネルギーの余剰分を活用することで安価な水素を製造することができます。この価格は水素キログラムあたりの単価を2ドル以下に抑えることが期待されておりますので、スペインには輸出力があると考えられます。そして輸出には距離を検討する必要がありますが、さまざまな輸送方法が確立されている現在、十分な実現性があります。今後の H2B2 と日本企業の団体の皆さんとの連携方法としまして、日本企業がエンジニアリングや建設を行い、 H2B2 が技術ソリューションを提供する協業形態や、または H2B2 が開発及びプロモートを行う水素技術事業に対する投資の募集などで協力できると思います。私からは以上です。ではメルセさんにマイクをお返しします。ありがとうございました。ガルシアさん、どうもありがとうございました。それでは、長田典和博士にお願いします。次は、東芝エネルギーシステムズ株式会社エネルギーシステム技術開発センター
科学技術開発部カーボンキャプチャーおよびリサイクルグループの専門家、長田典和博士です。固体酸化物型電解セルシステムの開発についてお話しいただきます。準備ができましたらどうぞよろしくお願いいたします。本日はですね、弊社で開発しております固体酸化物型セルの研究開発状況についてご紹介させていただきたいと思います。はじめにですね、弊社 の概要をご説明させていただきます。我々あの東芝グループはですね、あのエネルギーシステムやインフラシステムで電子デバイス、そしてデジタルソリューション、この4つのですね、事業セクションごとに分社しております。私の所属しております東芝エネルギーシステムズは、文字通りでございますけれども、東芝グループのエネルギー領域に関する事業を担っている部門でございます。東芝エネルギーシステムズの事業領域は、こちらに示しますように、火力、そして原子力、で再生可能エネルギー、で水素エネルギー、で送配電、で新事業領域、この6つに分かれております。持続可能な社会の実現に向けて各々の事業領域について新たな技術開発に取り組んでおります。本日は私の所属しております水素エネルギー領域の中から次世代の高効率水素製造技術として開発を進めております固体酸化物型の水電解セルの研究開発動向について発表させていただきます。こちらのスライドでは、東芝が考える2つの水素ビジネスモデルについて紹介しております。1つはですね、水素分散電源で、もう1つが水素サプライチェーンです。水素分散電源では、弊社が H2-1 の名前で販売しております自立型の水素エネルギーシステムを BCP 用や業務用、離島遠隔地向け、そしてビル工場向け等の水素によるエネルギーマネジメントシステムや、業務用 FCV 向けの水素ステーション用に展開することを目指しております。またもう一つの水素サプライチェーンビジネスはまだまだ研究開発段階ではありますが、大規模な水素製造拠点で再生可能エネルギーから水素を製造し、その水素をさまざまな場所や用途で使用することを考えております。次に東芝で保有する水素関連の技術についてご紹介いたします。水素関連の技術といいますと、作る、そして貯める、使う、この3つが主にあるかと思います。用途によってはですけれども、この作ると貯めるの間、もしくは貯めると使うの間に、運ぶという技術が入る場合もありますが、弊社ではこちらの技術開発は行っておりません。作る部分につきましては、太陽光や風力発電に代表される、水素製造のためのエネルギーである再生可能エネルギー発電や、水素を作る部分であります、水電解装置に関する技術。また、貯める部分につきましては、先ほどですね、ご紹介させていただきましたH2-1 などで販売しております自立型の水素エネルギー供給システムや、再エネ水素ステーション、そして使う部分につきましては H2REX という名前でですね、弊社が販売しております純水素型の燃料電池システムがあります。またですね、これら作る、貯める、使う、これらを有効に運用するための水素エネルギーマネジメントシステムの開発自身も弊社で行っております。本日はこちら の水素水電解のところの紹介になります。水電解の方式は先ほど
これまでの発表にもありました通り、セルに使用する電解質の材料によって固体高分子型のPEMやアルカリ型、そして本発表の固体酸化物型 SOEC の、まあ、3つ、主に3つに分類されます。まあ、それぞれのタイプによって作動温度が異なります。我々の開発しております SOEC は作動温度が最も高いため、まあ、他のタイプに比べて、まあ、高効率に水素をすること製造することができます。まあ、こちらに示していますのは、まあ、弊社で試算いたしました、まあ、その各々のタイプの、まあ、水素原単位をグラフ化したものでございます。まあ、こちらに示しますように SOEC はですね、まあ、他の方式、低温タイプの方式に比べまして、まあ、約 30% 程度高効率に水素を製造できるというふうに考えていることから、まあ、弊社ではこの SOEC の技術開発に力を入れております。こちらに示しましたのは、我々が開発しております、まあ、プロトタイプの平板型のSOEC スタックの写真であります。我々はこの SOEC を、まあ、セルの材料からセル、スタック、システムまで、まあ、一貫してですね、研究開発を実施しております。 SOEC の開発状況の説明に行く前に、弊社で実施してきた開発の経緯を少しご紹介させてください。弊社での SOEC の開発は2003年にです、まあ、原子力発電の排熱と、まあ、蒸気を利用した、まあ、高効率な水素製造システムとして開始いたしました。まあ、その当初はですね、まあ、こちらに示しますような円筒型のセルスタックの開発を主に行っておりました。こちらに示したものですと、開発したスタックの水素製造速度はですね、約 0.1 ノルマルリューベパワー程度で、まあ、非常に小さいものでありました。まあ、その後、2007年には再生可能エネルギーを用いた水素製造装置と立て付けを変えまして、まあ、このタイミングで体積あたりの水素製造速度の大きいですね、平板型のスタックの開発に軸足を移しております。2011年にはですね、ニッケルとガドリニアドープセリアですね、こちらを混合した材料が SOEC の水素製造用電極として非常に高活性かつ長寿命であるということを見出しました。まあ、これらの成果をもとにですね、2013年から国のプロジェクトの支援を受けまして、2014年からネド様の水素利用先導研究事業を受託させていただき、現在まで研究開発を実施しております。先にお示しいたしましたこれまでの研究開発において、まあ、長寿命な SOEC の開発を行ってまいりましたが、まあ、製品化にはまだまだ寿命が足りず、さらなる長寿命化が必要になります。そのためには、この長寿命化をするためにはですね、まず SOEC の劣化部位や劣化機構を明らかにする必要があります。近年実施させていただいております NEDO プロジェクトの成果によりまして、我々のところでSOEC の劣化部位を究明し、電極の微構造や、まあ、セルの構造を改良することで、SOEC の劣化率を1000時間あたり約 0.3% 以下にまで低減することができました。また SOEC は水素製造装置であるため、この精製した水素をいかに効率よく回収するかというところが問題になります。このため SOEC スタック開発ではシール製工場を目指した開発を行いました。その結果、初期および1000時間程度の運転結果ではありますけれども、運転前後でシール率の低下がなく、運転後も 99% 以上の水素ガスのシール率を保有することに成功しております。
また実施させていただいております NEDO のプロジェクトの中ではセル、スタックの開発だけでなくシステムの開発も行わせていただいております。こちらの写真で示しておりますのが10キロワット級のテストシステムの写真になります。こちらのこの白い部分、こちらの部分が電気炉でありまして、この中に複数台のスタックが収納できるようになっております。実際にはこちらに8台のスタックを入れた試験を行っております。そしてこの奥の部分、こちらの部分ですね。この部分がには熱交換器や水蒸気発生器が収納されております。このテストシステムを用いた試験において、運転温度750度で、水素製造速度約5ノルマルリューエパワーを得ることに成功しております。またこのテストシステムを用いまして、再生可能エネルギーを模擬した変動入力への応答性、追従性を試験しております。太陽光や風力発電を模擬した変動入力においても、このテストシステムを用いて良好なですね、電解追従性、水素製造の追従性を示すことを明らかにいたしました。さらにこれらの試験結果をもとにですね、こちらの試験結果は10キロワット級ではありますけれども、それよりも大きな200キロワット級クラスのシステムの設計を行い、水素源単位約4キロワットパーノルマルリューベを得られる見通しを得ており、SOEC を用いた水素製造システムの高効率化に目処が立っております。今後はですね、引き続きこちらのような要素的な研究開発を実施するとともに、ある程度の規模のテストシステムを試作いたしまして、それらの検証を行う予定であります。最後に、本技術における弊社が望むコラボレーションの案を示します。我々といたしましては、例えばではございますけれども、こちらの5つの技術を有するような企業様、研究機関とともに、SOEC の開発を進めさせていただける機会があれば幸いであるというふうに考えております。ご清聴ありがとうございました。どうも、大沢さん、ありがとうございました。それでは本日の第一技術セッションの最後の講演といたしまして、マルタ・マリョノ博士、 CMAT エネルギー環境技術研究センター戦略研究分野水素技術コーディネーターのマルタ・マリョノ様に、水素技術における CMAT の研究開発の優先課題および進行中のプロジェクトについてお話しいただきます。マリョノさん、お願いいたします。ありがとうございます。おはようございます。エネルギー環境技術研究センター CMAT を代表し、また私個人としましても、今回の日本、スペインで共同で開催されるこのワークショップでお話しできることを大変嬉しく思っております。ありがとうございます。私たちエネルギー環境技術研究センターおよびその付属研究機関が水素関連につきまして進めている研究開発についてお話しご紹介できることを嬉しく思っております。我々エネルギー環境技術研究センター CMAT が水素の研究を戦略的研究の一つとして位置づけ、複数のプロジェクトに今現在も取り組んでいます。それぞれの事業活動についてまたお話しさせていただきます。エネルギー環境技術研究センター CMAT は
研究技術研究開発の機関で、本部はマドリードにあります。ですが、またその他の地方にもそれぞれの活動ごとに、支部が設けられています。CMAT は特にエネルギー分野を多く取り扱っていますが、その他環境やテクノロジーの部分でも特化した設備支部があります。例えば再生可能エネルギー研究センターセデール、ソリア県にありますが、その他アルメリア県にある太陽プラットフォーム、またバルセロナにあります社会的技術応用調査センターやエクステレマドラ州トルヒージョにある通信および IT の研究支部があります。 CMAT は約の職員は約1300人、約半数が高等教育の修了者、また約350名ほどが博士号を取得しております。 CMAT は政府、中央政府に属する公的研究機関ですので、公務、行政上の業務というものも多く行っています。国の研究を行っておりまして、水素に関しましても政府の方針に沿って行っております。このため年国家予算から我々の運営費の約6割が拠出されています。残り4割につきましては企業との連携や国家事業への参加や国際的事業への参加などから資金を調達しています。当センターの年次予算は約1億ユーロとなっています。CMAT は研究開発センターとしまして、基礎研究から応用技術の研究または実証試験または研究開発サービスの提供なども行っています。これらの活動の中で最も比率が高いのは技術開発事業です。また外部からの資金調達につきまして、その半分が国内の公的事業への参加ですが、大変多くの海外事業にも携わっております。その他の基金やその他の機関からの資金供出を受けております。また企業との協業による収益もあります。CMAT の戦略的研究部門の一つである水素技術部門で行っている開発研究事業についてのスライドをご紹介します。CMAT では水素に関するサプライチェーンを網羅した研究を進め、国内でなく国際的にも飛躍できる技術展開を考えております。これは太陽エネルギーや風力エネルギーなどを通じた水素製造技術、再生可能な燃料の生産技術の推進を目的とした戦略的事業、
また熱化学や回収再利用システムを構築した技術の開発、また貯蔵や供給に関する研究、品質管理、また気化したときのその品質管理、また素材の研究などを行っています。セーマットはまたこの水素の運用、例えば燃料電池、これは低温高温いずれもありますが、これらを可動式のアプリケーションと変える開発なども行っています。また付属的、まずはサポート的技術の開発としまして、その寿命やまたその普及、もしくは反応、一般の反応などを調査する、といった事業も行っています。これらの活動についてお話しするために各部門ごとに、各分野ごとに具体例を挙げてご説明していきたいと思います。そうすることでどのように技術開発を進めているかご覧いただけるかと思います。まず一つ目のプロジェクトはイドロソルビヨンドプロジェクトです。こちらはこの以前から続いていた開発研究開発事業のを引き継いだもので、集光型太陽エネルギーによる熱化学水素製造を実証する試験です、事業です。こちらはアルメリアソーラープラットフォームにおきまして、出力750kW のハイドロソイドロソルリアクターを活用する形でプロジェクトに参加しています。プロジェクトは2019年に始まり、来年2020年に完了する予定です。それまでに技術的要件、およびリアクターの素材や改善、またその他の課題、例えば安定性、可動性および効率性、これはリドックス剤などについて行いますが、5000時間の稼働、1000サイクルの稼働を想定して進めていきます。また実際にプラントを稼働させ、7ノーマルリューベ以上の水素の生産の実証試験も行います。セーマットではこれを独創的なプロジェクトの一つとして位置づけており、FCU、JU、EU のプログラムですが、の資金で推進されているこの事業ですが、こちらはドイツ航空宇宙センターの主導で進められています。CEMATのコーディネーターとしまして、この
プロジェクトにつきまして、皆様の方からご質問、詳細のご紹介などございましたら、私が対応しますので、どうぞご連絡ください。また皆さんと共有したいもう一つのプロジェクトは、Together プロジェクトといいます。こちらは国内の事業になります。こちらは異なる再生可能エネルギーのリソースを一つの一体型されたシステムに組み込むという興味深い取り組みとなっています。その活用分野としましては、空調システムへの応用、飲用温水への生成を考慮して考えられています。水素を製造するための電解設備を1時間あたり1ノーマルリューベ発生させる装置と、5キロワットの低温 PEM 燃料電池と2キロワットの高温 SOFC 燃料電池を内蔵しています。これらの他にも地熱発電などのエネルギーリソースも一体化してハイブリッド化して運用しています。このように一つの小屋にこの一体型されたシステムを構築しました。この写真の設備は今現在ソリア県にあります。このワークショップにもご参加いただいている企業様やなども今回のプロジェクトに関わられています。こちらのプロジェクトは実証試験がほぼ終わるところで、今年の11月から12月にかけて最後の試験を行い終了する予定です。また私たちの研究開発事業の中で、燃料電池の研究開発の一つとしまして、エリポートプロジェクトをご紹介したいと思います。こちらでは低温燃料電池の移動体への応用を検討した研究開発です。こちらの燃料電池はシエマットのチームが開発し特許を取得しました。こちらでは大気中の酸素を反応に用いるという特性があります。セルスタックの見直しにより設計および機能性を向上させました。また重要なポイントとしまして、燃料電池のエレクトロニクス部分を改良しまして、移動体への応用を可能としています。このプロジェクトは現在のセルの価格を3分の1にする、そして安定性を10倍にする、またプラチナなど希少材の使用を減らし、また寿命を伸ばす、倍増させるという狙いがあります。あまりプレゼンテーションで時間を取らないように進めていきますが、もう一つのプロジェクトとしまして、こちらは日本との連携で
サステナブルな水素に関連する事業としまして、日本のプログラムに応募した事業となります。今現在審査を受けているところで、採用の通知を心待ちにしているところです。こちらはテクノロジースースハイというプロジェクトですが、このプロジェクトでは日本、欧州、もちろんスペインを含めまして、と日本を横断した各国の研究者によりよるモビリティへの応用の推進、また各々の情報やノウハウ、蓄積した技術、知識の交流を行い、それぞれの国で応用するということで、大変有意義な交流を期待しているものです。また安全およびこの技術のサステナビリティをリスクの予測や分析などを通じて付加価値を与えるという狙いもあります。または水素ステーションへの応用などの情報、またその安全情報などの交換を行うこともできます。そしてまた社会における許容度の向上に努めるというもので、このプロジェクトではスペインと日本の他にもその他の国からの参加をいただいております。まだ事業採用の通知はもらえていないんですが、この事業を提出できたことを大変に嬉しく思っております。こういったイニシアチブを進めていくことは間違いなくポジティブであると考えます。私からは以上に、以上です。私の連絡先を表示させていただきます。私たちの事業へご興味ありましたら、また特定した分野の研究者のともおつなぎできますので、また何なりとお問い合わせください。ありがとうございました。マドリードからご挨拶申し上げます。ありがとうございました。マローニョ様、どうもありがとうございました。このグリーン水素生産をテーマとするこの内容の濃い技術セッションの終わりにあたりまして、カルロス・デラ・クルッシ CDTI 審査技術協力部門ディレクターおよび二国間プログラム JSIP の執行コーディネーターをしています。それでは、今回のセッションの本日のセッションの閉会の挨拶をお願いします。ではデラクルスさん、よろしくお願いします。メルセさん、紹介どうもありがとうございます。では本日の第一セッションを終わるにあたりまして、講演者の皆様にお礼を申し上げたいと思います。ご参加いただきまして、非常に素晴らしい講演をいただきました。そして重要なテクノロジーやプロジェクトをご紹介いただいただけでなく、協力の機会についてもご提案いただきました。そのチャンスをつかみ、今から取り組んでいくことができることを期待しております。CDTI、そしてネドにおいても同様と確認いたします、確信しておりますが、皆様のサポートができればと存じます。本日のセッションでスペインと日本の両国は、
明確に水素の開発にかけているということが明らかにされました。そういうことで両国の公設策における現状及び将来の見通しにつきまして、ネドの石塚様、大平様、そして CDTI のポンセ氏、それから両国の水素協会のブレイ様、そして福島様からお話をいただきました。水素というのはエネルギーキャリアとしてキーとなることは疑いの余地はありません。そして現在のエネルギー転換において重要な役割を果たします。水素についての各国のさまざまな戦略はその優先事項や対策において異なります。しかしながら水素戦略を策定する動機は同じです。つまり温室効果ガスの国レベルの排出の削減、再生可能エネルギーの統合を増大すること、そしてエネルギー源の分散化です。そして職業の取り組む開発直面する課題などについて、旭化成の藤田様、日立造船の石田様、東芝エナジーの長田様、そしてスペイン側からはアクセオナのガジェゴ様、エナガスのサンチェス様、H2BT のガリシア様、そして最後に、マローニャ、ドクターからお話をいただきました。補完性を下げることができる共通の目標は水素のコストの削減と大規模な利用です。それは向こう10年間において不可欠となるテクノロジー開発を通じて行われていくことでしょう。 CDTI といたしましては、このワークショップがグリーン水素の生産およびモビリティにおけるその利用の分野で共同プロジェクトのアイデアを得る良い機会となることを期待しております。どうもご清聴ありがとうございました。明日もまた、スペイン時間8時、日本時間16時より、続行いたします。このセミナーを存分にご活用いただければと存じます。デラクルスさん、どうもお言葉ありがとうございました。それではこのワークショップの初日も終わりに近づきまして、やはり皆さん講演者の皆様にお礼を申し上げたいと思います。そしてまた明日ご参加される皆様にもお礼を申し上げたいと思います。はじめに申し上げました通り、本日の講演資料は後日 CDTI およびネドのウェブサイトに掲載されます。またご講演者の皆様にご質問がおありの場合は、ワークショップウェブサイトのご質問フォームがございますので、そのフォームを通じてお願いいたします。さらに明日またテクノロジーワークショップの第2セッションが開催されることをお忘れになりませんようにお願いいたします。モビリティにおける水素の使用に関する興味深い講演がスペイン時間の午前8時、日本時間16時午後4時より開始されます。それではこの相互の知識をもとに両国の間で何らかの協力が生まれることを期待いたしまして、本日終了の言葉とさせていただきます。ご清聴ありがとうございました。良い一日をお過ごしください。また明日。